写真拡大。ロッテは12日、ガンホースペシャルナイターとして開催する22日の楽天戦、東京ドーム18時半試合開始のファーストピッチセレモニーで、球団 OB の渡辺俊介氏、現日本製鉄上総マジックコーチと里崎智也氏、千葉ロッテマリーンズエース渡辺氏は、何よりもビジターの黒のユニフォームが大好きでした。プロ初登板も初勝利もブラックでした。5年、10年の日本一の時もそうです。そして何よりも僕の中で一番イメージが強いのはスタンドの黒。真っ黒に染まったスタンドに何度となく励まされ勇気づけられました。いろいろなブラックユニフォームはどれも本当にスマートで洗練されていてかっこよく、今も自分にとっては誇りですと話していた。